2015年から飛行機は日本海を飛ばなくなった。これにはある国が暴れていることが関係している。そのある国とは北朝鮮である。北朝鮮はミサイルを多く打ち上げることで有名だが、打ち上げ本数が年間10発を超えることは2014年までは年間2回しかなく少なかったが、2015年以降は日本海にミサイルを打ち上げることがざらにあり、なんと2022年には年間80本以上のミサイルが撃ち込まれている。またこれまでミサイルの打ち上げには何かしらの勧告があったが、今では無断で撃ち込んでくることが多くなった。そのため飛行機は安全飛行ができず、ミサイルが当たると確実に墜落するため日本海を飛行しなくなった。